熱血先生や同級生たちのおかげで構成した AK69 先生。高校は地元の隣町にある愛知県春日井市の進学校へ入学。しかしこの高校生活にしくじり地獄への落とし穴が待ち受けていたそうです。しかし喜びもつかの間、すぐにしくじってしまいます。次のページ。どうしたんですか？何があるのよ。なんで？通学路で地元のヤンキーと喧嘩しまくる。どうしたの？どうしたの？急に。悪そうな奴らがもう自転車に乗りながらこの俺をこうやって見ていくわけですよ。うん、でそこでなんかふつふつとし始めて。いやよかった。でも通学の時間なのにこの自転車とアンクロ何見とんだこれっつって自転車止めてもう肩パックからもう殴りかかって。ちょっとすごいっすね。なんかその高校になったっていうことで、まあ、またこの、まあ、自分は小牧市っていうところだったんで、まあ、春日井市で隣の市なわけですよ、うん、またこの真っさらなところに入ってって、うん、真っさらなところはやっぱり俺色に塗らなきゃいけないかなみたいな感じで、うん、どういうことそのどす黒いスプラトゥーンみたいな何とかなんないですか ここ俺色にっていうのをね、まあ、その結果親にこんな迷惑をかけました。次のページ。喧嘩がバレて高校休学、何度も学校に謝罪に訪れることに。再びだ。高校2年のタイミングで、両親と先生が相談した上で休学することになったんですよね。この相手を打ち負かしてこの立ち位置築くっていうことにすごい生きがいを感じてたんですよね。だから今思うと高校時代が一番しくじっていて本当に暴力とハッタリがかっこいいっていう勘違いにどっぷりハマってしまってた時期だったんですよね。そして高校を休学してやることがなかった僕はこの頃あるものと出会います。次のページ、うん、ヒップホップですね。ここで荒んだ生活を過ごしてきたやつらがその日々や葛藤を歌うことでみんなから称賛されるっていう、まあ、それにすごい衝撃を受けたんですよね。地元のヒップホップグループに入れてほしいと頼みに行ったっていうところから始まるんですけど、若さまと3人僕と含めて先生と同い年ぐらいじゃないですか、はいはい、当時のラッパーさん怖かったイメージあるよね。そうですね。そうなんですね。その当時ってラップってその街での顔がないとできない音楽だったんですよ。当時はなんかね怖い人しかやってなかったんですよ本当に。でそこから2年ほど活動するのですが、当時はまだ将来音楽で食べていくっていうほどの覚悟はなかったんで、19歳の時に人生最大の、しくじりを犯してしまいます。次のページ。敵対する地元のチーマの身ぐるみを剥がし逮捕っていう。ごめんなさい、チーマと身ぐるみがわからないです、まあ、いわゆるなんていうんですかね、その悪い集団チームになってる人たちをチーマー、まあ、チーマーって言葉がすごい流行ったんですよ。今半グレとかそういう感じかな。身ぐるみの方は昔から今もあるよそうですね。ただのね、ただの勉強不足だそれはごめんなさい。でこの時僕は初めて自分のやってしまったことの罪の重さを知ります。裁判所で少年に入ることが決まった時、こんな光景が目に入ってきたんです。次のページ。号泣する父の姿。父っていうのは、まあ、穏やかで、まあ、すごいひょうきんで、まあ、どこに行っても好かれる親父だったんですよね。いつも母ちゃんに私ばっかり叱ってあんた本当何とも思わないのみたいな感じで父ちゃん母ちゃんに怒られてるみたいな、そんな父ちゃんだったんですよね。当時その少年行きをこの言い渡された瞬間親父が泣いたんですよね。なんかうわーっつって声が本当に震うぐらい泣いて隣で、で俺それを見てめちゃくちゃ衝撃で、いやあの親父が泣いてるってなっちゃって、その時なんかすごいなんか胸をえぐられる気持ちになったんですよね。で俺とんでもねえことしちゃったなっていうって思ったのが本当に今でも鮮明に覚えてますね。勘違いの格好つけを続けた結果逮捕され、父親までも泣かせ後悔とともに少年院へと入ることとなった AK69 先生。少年院内ではどのように過ごしていたのか詳しく授業していただきましょう。
少年院には約1年ほど入って、反省をしたんですけど、どんな生活だったかというと、隣のページをご覧ください。まず雑談できないのが辛かったっていう。雑談できないんだ。死後現金なんで基本、なんでバレたらもう懲罰ですね。厳しい。で1日のご褒美は当時流行の歌謡曲を、まあ、2、3曲かな、ほどだけこの就寝の時間に院内放送で流れるっていう。全員が同じ曲聴いてるんですか。そうですそうです。だからその当時あのスピードさんのグラジュエーションとかエブリリトルシングのあのタイムゴーズバイとかグレイさんのずっと二人でとかが流れてて、もう彼女のこと思い出しながらうわーっつって泣いてましたね。今頃何してんのかなと思ってめちゃくちゃ浮気してましたけどね。めちゃくちゃ浮気してた。それこそ俺が敵対してたあのやつと寝てたりとか、散々でしたよもう。でもそれはもう自業自得ですよもう。まあまあそらそら、教科書載ってないですからそのエピソードは。それをなんか止まんなくなっちゃって話してますけど。あと農作業の時トラクターを運転しながらグレーを熱唱して。トラクターめちゃくちゃうるさいぞ。もうダダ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 ダ言ってるんで、ここでなんか歌ってても、もうマネに聞こえないだろうぐらいめちゃくちゃうるさいぞ。あ、歌っちゃダメなんですよね。歌っちゃダメなんですよ。でも歌いたいと思ってめっちゃ気持ち込めながら、二人とか言って歌ってたら、あのガタガタガタって言ってるけど、俺の歌声も同じぐらいうるさかったみたいで、めちゃくちゃ響き渡ってた。トラクターに勝っちゃった。歌うまい。でこうやってやりながら言ったら、パって先生見たら、何歌ったんだこれ。言われて、そのままいわゆる懲罰棒で、まあ、独居棒みたいなところに連れてかれたっていうね。そんな厳しいんだ。独居棒にぶち込まれて、このことをまとめるとこういうことです。次のページ。ずっと二人でを歌っていたらしばらく一人になる。皮肉だな。独居棒ってそんな怖いんですか。本当に狭いんで、寝るともう頭の上便器なんですよ。うわ、それぐらい狭くて、もうそこでは内省って言って、もう壁にこうやって正座してずっと壁を見つめながら考え事をするっていう、それをもう日がない一日ずっとやらされたりとか。それで何日ぐらい入れられるもんなんですか。まあ、僕はそんなに長くなかったですね。1週間ぐらい熱唱1週間。誰とも話せない、何もしないってことは相当辛いことです。いや辛いですね。でもなんか結構そのいろんなことを考えるいい時間には実際になったんですけどね。今思えば内省することによって、だからちゃんと真剣に内省してましたね。まあ、こうして自らのしくじりが原因で高校も退学、両親を失望させ、友人や彼女とも会えなくなりました。少年院から出た頃僕は19歳になっていました。悪事から距離を置くため車の中古販売店で働かせてもらっていたのですが、ここで本気で音楽を志すこととなるある経験をします。次のページ。この動画の続きはアベマで。最新作は無料。さらにアベマプレミアムに入ると過去の作品も見放題。まずはこちらをクリック。